ルイちゃん着いたら歌って言っていいよ。これからチベット語の覚え歌を歌います。ペコリとで、楽曲2曲と楽器演奏に入りますけども、うわー、疲れたなー。ねえ、お祭りって本当にやってるの？私に聞かないでよ。あっちの方って言ってたよね。ねえ、あっちってこっち？私だから私に聞かないでってば。だって先頭にいるから。よっ、会長！会長！何勝手に決めてんのよ。あ、さっきのおばちゃんだ。おばちゃん！おや、あんたたちさっきの。あー、よかった。どうしたんだい？お祭りやってるって言ってたでしょ。あ、そうだよ。もうさ、場所が全然わかんないの。どこまで行ってもずーっと草っぱらだよね。そりゃそうだね。走れれ。おや、いつの間にか子供生まれたんだね。違いますよ。この子たち、ずいぶんと遠いところから来たんですけど。へえ、遠いところ。よく来たね。こんにちは。こんにちは。どうだい、チベットは。最初はここがどこだかわからなくて、すごく不安だったの。頭が痛くなったり、胸がドキドキしたり。そうだったね。乗っていたはずの電車は見当たらないし、ピアノには間に合わないし、私もプールに行かなきゃいけなかったのに。なんだかずいぶん忙しそうな子たちだね。でもチベットのみんな優しいし、だんだん好きになってきたんです。そりゃあよかった。そうだ、私はこれからまだヤクを草のどころに連れてきちゃいかないんでね。どうせせっかくだから何かお話をしてくれませんか？ああ、いいよ。
男が3人いました。大工の賢者と殿様の賢者と執事の賢者です。大工の賢者には美しく気立ての優しい妻がいました。執事の賢者にはこの大工の賢者の美しい妻を横取りしたいと思っていました。しかし大工の賢者の妻は気持ちがしっかりしていて、よその男など見向きもしません。執事の賢者はこれはもう大工の賢者を殺してしまうより方法がないと考えて、いつもその機会を狙っていました。私も大工の賢者と同じように7日間準備をしてから裏の朝畑でシガッタの指揮をして天に昇りたいと言いました。いよいよ8日目が来ました。大工の賢者の時と同じように焚き木がうつ高く積み上げられ、その真ん中に荷物を持った執事の賢者が立って火がつけられました。煙は空高く上がっていきました。小春の那穂の位置それからが後、執事の賢者に会った者は誰もいませんでした。これで3人の賢者というお話はおしまい。大工の賢者って焼かれちゃったの？チベットって悪い人はいないと思ってたのに。チベット人だってね、欲張りやら悪い人間やらたくさんいるんだよ。だから一生懸命お祈りするの。お祈りするってことは謝るってことだからね。あんたたちだってそうだろう。お祈り？お正月の時だけかな。あとはお参りに行って欲しいものをお願いするとか。それはね、お祈りじゃなくておねだり。でも大人だって。受験に受かりますようにとか、宝くじが当たりますようにとか。あるある。困ったとこだね。まあそれも仕方ないね。せっかくチベットに来たんだ。お祭りに行ってお祈りしておいで。そうだね。よし、じゃあ私も行くよ。準備をしなくっちゃ。お話ししてくれてありがとう。ありがとう。どういたしまして。気をつけていくんだよ。あれ？あなたたち、さっきの。あ、歌の上手なお姉ちゃん。ありがとう。でも本当だ。でも本当、言葉の意味は分からなかったけど、とても素敵だった。そんなに褒めてくれて嬉しい。でもさ、今ちょっとだけ怖い話も聞いちゃった。チベットには悪い人や欲張りな人がたくさんいるって。そりゃそうよ。チベットにもたくさんの人や動物がいるんだもの。まだまだいろんな腕やお話があるのよ。へえ。私まだまだチベットのことを知りたくなってきた。俺も。じゃあもう一つお話ししようか。ここは大きな森の中。その森の真ん中に広い原っぱが広がっていました。そこにはとても大きな木が立っていました。その木はとても美しく、葉っぱは濃い緑色で大きな傘のように広がっていました。一日中歩いてくたくただ。わあ、でかい木だな。大きな傘みたいだ。急に眠くなってきた。あれ？
に目を覚ましました。あー、騒がしいな。なんだあれは。木の下を見回したパルデンは髪の毛が逆立ちました。真っ暗な木の周りには星のように光るたくさんの動物の目が見えたのです。イノシシさん、こんばんは。ヤキツネさん、こんばんは。おー、クマさん、サルさんもこんばんは。やあ、こんばんは。おー、カメさん、オオカミさんもこんばんは。やあやあ、皆さんお元気そうで。どうもどうも、いい夜ですな。まったくですな。イノシシと動物たちが話している。こんなにたくさんの動物たちが集まって何が始まるんだ。さて皆さん、こんばんは。こんばんは。では今夜も話し合いを始めよう。始めましょう。今日はどんなことがあったか話してくれたまえ。まずオオカミさん。今日は一日中歩いたのに全然食べ物を見つけられなかったんです。何も食べてなくて腹ペコです。それは大変だったな。しかし隣のキツネは食べてはいけないよ。いけないぞ。いけないよ。いけませんよ。はい。ではカメさん。私はカエルさんと一緒に泳いで遊びました。それはよかった。友達を大切にな。ではサルくん。今日は悲しい出来事がありました。人間はなんて愚かなんでしょう。そう、人間が何をしたというのだ。ぜひ聞かせてもらおう。もし私が人間だったら困った者を助けるために何でもできるのですが、でも私のような老いぼれだの言うことは相手にしてもらえません。もったいぶらないでさっさと話しなさいよ。そうだ、話せよ。話してよ。まあまあ皆さん落ち着いて、サルさんの話を聞こうじゃないか。川のそばに住む家族のことなんです。一人見があるのですが、もう3ヶ月の足の怪我で苦しんでいます。ところが両親はどうやって治したらいいのか全くわからないのです。その娘は見たことがある。かわいそうに。どうしたらいいんだろう。サルさん、みんなに教えてあげなさい。その家族の家の前に大きな岩がある。大きな岩がある。カエルが住んでいる大きな岩があります。そのカエルは重い病気で、そのカエルを親が金の皿に乗せて川の浅いところへ連れて行けば娘の毛がすぐに治るでしょう。その通りだ。サルさんは治し方をよく知っているな。私たちは昔から何度も人間に話しかけてきた。しかし人間たちは決して聞こうとしない。もう放っておくしかないだろう。かわいそうな娘ですが仕方ありません。その後、すべての動物が今日の出来事を話し、雪の獅子が答え、今夜の集まりは終わりました。動物たちが皆帰ったのを確かめて、サルデンは用心深く草の木を折りました。動物たちがこんな話をしているなんて全く知らなかった。だけどサルの言っていることは本当なんだろうか。賢い雪の獅子もその通りだと言っていたけど。そうか、これは動物たちが僕を呼んだのかもしれない。娘を見つけて助けてほしいと僕を呼
なんだ、カエルがひっくり返っている。お父さん、祭壇の金の皿に肩を乗せて持ってきてください。はい。お父さん、これを川の浅いところに置いてきてください。川の水でカエルが元気になれば娘さんも元気になります。そんなことで娘が元気に。今まで何をやってもダメだったんだから騙されたと思って。それは良くなったのか？お父さん、急に目が覚めたの。足も全然痛くないだろ。先生、ありがとうございます。娘の怪我を治していただいてありがとうございます。お父さん、よかったですね。娘の怪我を治していただいてありがとうございます。どうやってお礼をすればいいのやら。私の持っているものなら何でも差し上げます。いいえ、何もいりませんよ。困っている人が幸せになればそれでいいのです。ありがとうございました。ありがとうございました。娘の家は幸せに満ち溢れ、壁や屋根の色もしっかり明るくなりました。ファルデンは家族に別れを告げて傘の木に戻りました。そして木に登り道をかけ始めました。やがて居眠りをしていたパルデンは虎の大声で目を覚ましました。川から離れたところに住むあの家族は全く何も知らん。毎日水を汲みにものすごく遠い崖の泉まで通ってるんだ。そんなに遠く？どうして考えないんだろう。分かってないな。家の横の切り株を掘り出して少し掘ればいくらでも水が出てくるのに。その通りだ。トラさんはよく知っているな。私たちは昔から何度も人間に話しかけてきた。しかし人間たちは決して聞こうとしない。もう放っておくしかないだろう。かわいそうな家族だが仕方ない。その後、いつものように全ての動物が今日の出来事を話し、吹き主が答え、今夜の集まりも終わりました。パルデンは次の日、急いで水に困っている家族を訪ねました。そして虎の言った通りの方法で水を見つけ、家族を助けてあげました。水を見つけていただきありがとうございます。どうやってお礼をすればいいのやら。私の持っているものなら何でも差し上げます。いいえ、何もいりませんよ。困っている人が幸せになればそれでいいのです。娘の怪我を治していただきありがとうございます。ファルデン様はぜひこの森の長になってこれからも森の人々を助けてください。ファルデン様、お願いします。わかりました。この森の人々を助けるために頑張りましょう。でも私はほんのちっぽけな人間に過ぎないのですよ。パルデンが森の長になり、数年が経ちました。そこへ友達の君女がやってきました。
んじょ、久しぶり。やっぱりね、ずいぶん偉くなったじゃないか。おめでとう。素晴らしいことだ。いや、僕は偉くなったわけではない。森の人々を幸せにしたいだけなんだ。ところで一体、どうやって森の長になったんだい？バルデンは動物たちの集まりの話を全部話してあげました。文女は同じことをすれば自分も森の長となってうんと偉くなれると思いました。文女はその晩、傘の木に登り、動物たちがやってくるのを待ちました。ところが、動物たちが集まったその時、文女の乗っていた枝がぽっきりと折れました。人間が降ってきたぞ。カッカメがしゃべってる。お前は私たちの話を聞いていたな。お前は偉くなるためにその話を使おうとしていたな。いや、そんなつもりは。嘘をつけ。俺にはよくわかるぞ。そういう人間はわしたちの晩ご飯になるのが一番だ。そうだ。わあ、助けてくれ。待て。これで傘の木というお話はおしまい。群青、動物たちに食べられちゃったぞ。さて、どうかしら。だってくんじはずるいもん。くんじはしょうがないわ。チベットって悪い人はいない思ってたのに。人間はいまいちだな。でもカルデンはとってもいいことしてるよ。そっか。カルデンみたいな人もいるよ、きっと。だよね。何か気になることあった？どうしたの？私たちがさ、住んでいる国のことを考えていたんだよね。チベットとは違うところがたくさんあるなーって。そう。でもフンジョやカルデンやたくさんの動物たちがいたところと変わっていない大事なこともあるのかなーって。そうね。チベットでは動物たちに教えてもらうこと今でもあるの。へえ。だからあなたが言った通り、私たちが住むチベットにもあなたたちが住む国にも大切なことがたくさんあるはずよ。あら、準備できたのね。わあ、綺麗な服。あれ、どうして千葉来てないの？そういう始まっちゃうよ。千葉って何？この服の名前。持ってないの？持ってないよ。じゃあこれにせっかくだもん、村の大人たちにお願いして捨ててもらいましょうか。そうだね。こっちだよ。待って。
合いませんでした。
げやお正月などに世界の人々の平和を祈って掛け声をかけながらルンタを空に巻きます。地面に落ちたルンタを持って帰ると幸せになりますので、皆さんお持ち帰りください。それではまず練習をします。私がキーキーソーソーと言います。その後みんなでハギャローと言いながらルンタを空に巻いてください。それでは練習。キーキーソーソーハゲロー。それでは本番。キーキーソーソーハゲロー。で、静かにステージ上がる。本日はありがとう